コール東京始まりました。日本の首都東京で合法ディスティニー、神様の使命に立ち、イエスの愛を伝えていきます。次回は2月29日月曜日午後7時30分から秋葉原で会いましょう。フィズコール見え始まりました。見えの人たちすごい温かくていい人ばっかりです。次は2月4日初のストリートライブ、ここにね、やります。ぜひ、名古屋からも応援して立て上げていきましょう。1月28日木曜日、日清フットサルスタジアムでフットサルを行います。なんとこの日はですね、トヨタチームが来てくれます。なので皆さん、フットサル一緒に楽しんじゃいましょう。次のアナウンスです。2月1日からはなんとコリアンウィークが始まります。イエーイ。韓国チームがこのヒズコールに来てくれます。まず、日韓戦のフットサルや、コリアンパーティー、ティーンズのダンスパフォーマンスなど盛りだくさんな1週間が待ってます。韓国好きな友達や韓国に興味がある人、まあ、韓国語喋れなくても僕が教えるので、まあ、興味がある人はぜひ来て韓国の友達いっぱい作りましょう。それでは皆さん、アンニョン。アナウンスです。ランゲージエクスチェンジの後にはウェンズデーナイトチャーチがあります。テーマは This I Believe。 俺は神様を信じてからめっちゃ人生が変わりました。このチェンジは絶対みんなに必要です。ぜひ来てください。最後のアナウンスメントです。来週の日曜日はマイストーリーデーです。神様に出会って人生が変えられた最高のストーリーを聞けるので、ぜひ友達、家族、大事な人連れてチャーチに遊びに来てくださいね。そして夕方5時半からは洗礼式があります。洗礼受ける人、みんなで一緒に洗礼のお祝いをしましょう。それではまたね。